11時30分を回りました。中野守のラジオ雑談カフェのお時間がやってまいりました。 MC は私中野守です。今週もどうぞよろしくお願いいたします。宜野湾ヒルズ通りの FM 宜野湾、海の見えるとっても綺麗なスタジオからお送りしております、今日もですね12時まで、この番組をお届けしていきますので、皆さんどうぞ最後までよろしくお付き合いください。今日もですね、素敵なゲストをお招きして雑談を皆さんに聞いていただいて、そしてよかったらコメントで絡んでいただけたら嬉しいななんていうふうに思っております。今日のゲストはですね、とっても素敵なこのゲストを皆さんにご紹介させてください。ライターのお仕事をしていらっしゃいます下山咲夢さんです。咲夢さん、こんにちは。こんにちは、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。咲夢さん、まず第一にですね、すごく素敵なお名前です。咲夢さんはですね、咲夢って書きます。なんと素敵な夢が咲くね、名前であります咲夢さんですが、咲夢さんもねラジオのお仕事をしてらっしゃるので、今日は、ね、もう私咲夢さんに進行を委ねていきたいぐらいの気持ちでいます。いや、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、下山咲夢さんにですね、この後ゆっくりいろんなお話を伺っていきたいなというふうに思ってるんですが、皆さんも私と下山さんの咲夢さんの雑談にぜひ絡んでいただきたいなと思ってまして、コメントをお寄せいただけたら嬉しいです。ツイキャスとかですね、YouTube のライブでこれ配信しておりますので、そちらにぜひコメントをいただけたら嬉しいなと思っております。メールでも受け付けてますので、メールもぜひお寄せいただけたら嬉しいと思いますが、じゃあメールはどうやって送るのよ、アドレスは何なのよという話になると思いますが、簡単なんで覚えてください。数字を3つ書いてください。797です。797に続けてアットマーク入れて、あとは、FM って書いていただいてですね、 FM の後に何にも入れなくて結構ですから、 FM に続けてギノアンって書いて .com 797@FM ギノアン .com でもメールでも受け付けてますので、そちらでもぜひ皆さんの雑談に絡んでいただくコメントをお寄せいただけたらななんていうふうに思っております。さあ、今週もですね楽しく雑談を展開していきたいというふうに思ってるんですが、改めまして下山咲夢さんですね、実は今私はこれ Zoom でお届けできる番組なので埼玉県からお届けをしてるんですけれども、FM 局はさっき申し上げた FM ギノワン、そして咲夢さんは今どこにいらっしゃるんでしたっけ。私は今沖縄県の名護市、名護市から東村に近いところに住んでおります。はい、ありがとうございますね。でも実はもともと沖縄の方ではないわけですね。はい、そうです、ね。ですので沖縄に今移り住まれた、経緯なんかも後でですね皆さんに雑談の中でお届けをしていこうと思います。どうぞよろしくお願いします。じゃあですね、まず今日のゲスト下山咲夢さんに簡単にで結構ですので自己紹介お願いしたいなと思ってるんですけども、まあ大体僕測ったりしませんけど、大体1分ぐらいをめどにですね、聞いていらっしゃるリスナーの皆さんに下山さんの自己紹介お届けいただきたいんですけど、お願いできますか。はい、はい、それでは参りましょうか。下山咲夢さんの60秒コマーシャルのお時間です。それでは下山さん、張り切ってどうぞ。はい、下山咲夢と申します。私コンテンツライターというのをしております。ちょっとコンテンツっていうのが聞き馴染みがないかもしれないですけれども、うんうんうん、何をやってるかというと、まあ、お客様のそもそも いわゆるなぜそのお仕事をされてるのかとか、うん、それの情熱とか使命みたいなところをヒアリングさせていただいて、でそれを元にいろんな形に料理させていただいて、その料理させていただくのがいわゆるコンテンツって呼ばれるメルマガとかブログとかいろんなものになるんですけども、うんうんうん、それをまあ世の中に発信していくのをサポートする仕事っていうのをさせてもらっています。うん、結構自分の魅力って自分で伝えるのすごく難しいと思うんですね。そこを私が入ることでヒアリングさせていただいて、まあ、強みとか思いとかそういったところを世の中に届けられたらいいなっていうところでやっておりますので、うん、ぜひFacebook とかインスタグラムとかいろんなのやってますので、つながっていただけたら嬉しいなと思います。はい、はい、咲夢さんどうもありがとうございました。ね、いろんな方にヒアリング、そもそもどうしてそのお仕事をみたいなことを中心に進めていって、それをねその方の思い魅力、そういったものを代わりに発信して差し上げる、そんなお仕事をしてらっしゃるわけですね。はい、それではですね、そんな下山さんに今沖縄からこのねお声をお届けしてますので、そんなね下山さんの沖縄に移り住まれた理由とか、あとお仕事のこととかいろいろ、深く雑談の中で伺っていこうと思います。それではここで一回コマーシャルに行かせていただきまして、コマーシャルの後のお話を皆さんぜひお楽しみにお待ちいただきたいと思います。じゃあコマーシャルどうぞよろしくお願いします。ウェーイ、ダンデライオンです。買い取った車を直接お店で販売するので高価買い取りが可能。しつこい電話営業なし。沖縄本島どこへでも無料査定。なんですって。ダンデライオン、ダンデライオンで検索。人生をもっと豊かに、時間をもっと素敵に、
クォーターは冒険という名の豊かさを空間を車に乗せてお届けします。 NPO 法人プロミスキーパーズは貧困な人、シングルマザーの生活支援を行っています。より良い社会を作るため、人々の絆を強くするため、私たちはゆいまーるの心で活動しています。弱者に愛の手を、 NPO 法人プロミスキーパーズ。はい、お送りしております、この番組中野守のラジオ雑談カフェです。宜野湾ヒルズ通りにあります FM 宜野湾からこの後12時までお送りしてまいります。お相手は中野守です。どうぞよろしくお願いします。さて、改めてご紹介します。今日の、素敵なゲストは下山咲夢さんですね。コンテンツライターというお仕事をしていらっしゃいます。じゃあ下山さん、今日ね、いろいろ私と雑談にお付き合いいただいて、よろしくお願いします。はい、リスナーの皆さんにもね、ね、コメントという形で文字ですが雑談に絡んでいただけたら嬉しいななんていうふうに思っております。楽しみです。よろしくお願いします。お願いします。はい、沖縄の名護市から今ね、はい、ご出演いただいてるんですよね。はい、名護の中でも、はい、東海岸の結構ここに住んでるのって驚かれるようなとこに、ここに住んでるのっていうような場所なんですか？そうですね、スーパーとかまで行くのに車で30分ぐらいかかるので、一番最寄りのところまで。おお、なるほどね。いかがですか、住み心地は。まあスーパーへのお買い物の話は今伺ったとしてその他あの住み心地最高です。最高。街灯がほとんどなくて、車、夜車で走ってライトを消すと真っ暗闇になるんですけど、そこから見える星空がすごく綺麗だったりとか、晴れの日に見える海の色がすっごくこう透き通ったブルーで、何とも言えないブルーで、あれを見ると毎日今日一日頑張ろうとか、今日一日頑張ったなってこう思います。夕日もとっても綺麗です。ああ、夕日も、なるほど、素敵ですね。沖縄に移り住まれたのはいつ頃でしたっけ？ちょうど2年前です。あ、ちょうど2年前。その前はどちらにお住まいだったんですか？その前は主人の実家があった群馬県に住んでました。あ、群馬県ね。群馬県からじゃあ沖縄に2年前に移り住まれた。はい、あ、なるほどなるほど、はい。ちょうど今ぐらいに沖縄に視察に来た頃です。ああ、そうなんですか。はい。で、視察を経て、その後移って。はい。なるほどなるほど。その沖縄の中でも名護を選ばれたのは何か理由があるんですか？その視察に来た時に、うん、いろんな、まあ、息子たちもいるので、小学校とかどこら辺になるのかなみたいなのも含めて見に来たんですけど、うん、ここの小学校、うん、小学校というかもうそこは人数が少なかったんで幼小中一貫みたいな感じだったんですけど、ここに入れたいな、こういう学校いいなって思ってたところがあったんですけど、うんうん、そこに入れたくて名護を検討しました。おー、なるほどですね。そして今毎日素敵な星空と夕日を眺めながら、とても幸せな、はい、沖縄ライフなわけですよね。最高で、息子たちももちろんそこに通うようになって。ああ、もうじゃあ念願すべて叶って。そうなんです。それがすごいのが、うん、その学校に入れたいなと思っていたら、そのすぐそばの職場に主人が決まったんですよ、仕事が。おー、うんうん、あ、もうこれは運命だな、ここに住まないとっていうことだなと思って、もうあっさりそこから移住がすんなり決まりました。3ヶ月で移住しました。初めて見に行ったから3ヶ月で移住しちゃったんですか？はい。ほほほ、なんて行動力のあるご家族9月か10月に決めて、もう12月の末には沖縄に住んでます。さっきその沖縄の中でまた どうして名護でしたのというようなことは伺いましたけど、その手前のところで、そもそもどうして移住をしようというふうに思われたんですか？理由は2つありまして、1つは主人と出会ったのが沖縄だった、うん、あらっていうのが一つで、もう一つはちょっと息子が発達障害を持っていて、やっぱり自然のある場所でこうのびのび育てたいなみたいなのがあったので、沖縄移住を検討したっていう感じです。とあっさりおっしゃるものの、じゃあちょっと見に行ってみようかって言ったら、これはやっぱいいわねって3ヶ月後には移ってたんですもんね。そうですね、実はその主人と出会った時、主人は那覇に住んでたんです。あー、そうなんですか。仕事で住んでいたので、まあ、沖縄にはよく来ていたし、うん、沖縄のことは知ってたんですけど、主人もやっぱり家族で沖縄に住みたいっていう夢をずっと持てたらしくって。なるほどね。いや、今多分これ聞いてらっしゃる沖縄以外のところにお住まいの方ね、もしご覧いただいていたらたくさんいると思いますよね、沖縄に移りたいなって思ってる方、うん、
そうですね、大好きっていうね方たくさんいると思うんだけれども、3ヶ月で移住決めちゃって、それで今幸せってことになるんだったら、やっぱ俺も行こうかなって今聞いてらっしゃる方何人も思ってると思う。僕も結構ね、あの時々真面目に思いますもんね、いいなってね思いますから、はい、私も若い頃から沖縄に思い出多いので、そうですよね、思いますけど、はい、そうですか。名護っていうと、今日ねこの番組は FM 宜野湾からお届けしてますけれども、名護から宜野湾ってどんぐらいかかるんですか？1時間以上かかるかもしれないですね。1時間半ぐらいかかるかも。1時間半ぐらいかかるんですね。ですね。おお、なるほど。でも、じゃあちょっと崎村さんのお仕事のこともちょっと伺いたいなと思うんですけども、たまに那覇の方とかにも出てらっしゃいますもんね。そうですね、那覇に行ったり、あとは私あの FM コザで番組持ってるので、沖縄市の方に2週間に1回行ったりとかしてます。なるほどね。 それは毎回、まあ割とな移動距離ではある。そうですね、楽しいです。その移動さえも楽しいんです、沖縄の景色見ながら。私実はどっかにその遠出するときって、マイカーじゃなくてバスに乗るんですよ。あ、そうなんですか。へー。バスに乗って景色を楽しみながら、うん、車内でパソコンを開いて仕事しているっていう。なんだか羨ましいな、移動さえ。そうですか、移動さえ楽しいです。自分で運転したらね景色楽しめないけど、バスなら行けますもんね。そうですね、なんか2時間ゆったり、まあ、マイカーで行く方が早いんですけど、あえてそこをバスにして、うん、あー、なるほど。もう本当満喫してるんですね、沖縄をね。そうですね、満喫して、うん、あの日に日に黒くなっていくねって言われて。いや、それね僕も思ってましたよ、確かに。だんだんなんか本当沖縄の人になっていくなっていう。真っ黒だねって言われて。名護のあたりってあれですかね、あのちょっと前までやってた NHK の朝ドラの舞台ですかね。そうです、ちむどんどんです。ちむどんどんだ。そうそうそう、あの辺ですかね。そうですね、ああいうイメージをしてもらえると割と近いかなと思います。あれ合ってるわけですか、イメージ。はい、合ってるんだ。いいな、やっぱり。へえ、そうですか。でコンテンツライターっていうお仕事は別に場所を選ばないわけですね。あ、そうですね、それも大きかったですね。やっぱ移住するにあたって仕事をこう辞めるとかそういう必要がなかったので、時間と場所には縛られないお仕事だったっていうのも大きかったです。そうですよ ね、あのコンテンツライターもうちょっと詳しく伺えたらなっていうふうに思うんですけどね、場所は選ばずに、まあ、じゃあお出来になると、はい、例えばじゃあコンテンツライターさんとはどんなお客さんが、サキムさんのサービスを受けると どうなるみたいなことで言うと、どんなお仕事なんでしたっけ。ブログっておっしゃってました。そうですね、ブログとか割とやっぱりこの世の中発信はしていかなきゃいけないっていうのはあると思うんですけれども、うんうん、自分でその毎回こうコンテンツを用意したりブログを書いたりとかっていうのってすごくやっぱこう負担になることって多いと思うんですね。でかつやっぱり自分のことを自分で伝えるってなかなか難しいの で、そこを私がこう毎回ヒアリングしていたしたりとか、あとは素材をくださいっていう形で素材をいただいたりして、うん、ちょっと料理させていただいて、どの角度から見せ方をやるのが一番いいかなっていうのを考えて、まあ、メルマガにしたりブログにしたりっていう形で調理させていただくっていうイメージです。なるほど、なるほど。あ、その媒体もこれがいいんじゃないですかみたいなご提案もしてらっしゃるわけなんですね。はい、そうですね。なるほど。その人の魅力とかね、思いとかを引き出す、まあ、今日私のこの番組の名前雑談が入ってますけれども、なんかそのヒアリングをされるインタビューのようなことをされるときに、はい、崎村さんがこう一番こう留意しているというか注意しているというか心がけているようなことって何かありますか。で私はあの必ずあの雰囲気が一番大事だなと思っていて、お話ししやすい雰囲気、結構インタビューさせてもらいますねって言うと、初めて会う人だとめちゃくちゃ緊張してるんですよっておっしゃる方がいて、うん、そうするとやっぱ緊張してる中だとなかなかね自分のことって話しにくいなって、私自身もそうですし緊張してしまうので、うん、なるべくこう笑顔で明るくあったかい雰囲気でまずはヒアリングする、うん、でおっしゃってることをまずはしっかりこう聞いて、あのすっごい私人のお話聞くのが大好きなので、あのいつも好奇心の扉を開いてもらってるんですけど、うん、そういうあの楽しいとか知りたいっていう気持ちで聞くっていうのを大切にしてます、うん。なんか楽しいね、あのインタビューの席になりそうですね、うん、その方のなんかこう、あ、これを書いて差し上げたいな、これを私が代わりに世に出して差し上げたいなみたいな瞬間ってなんかあるんですかね。あります、うん、お話ししていると特に最後の部分で出てくること多いんですけど、あ、そうなんですか。あの目がキラキラってこう変わる瞬間があるんですよ。うーん、
それ聞いてくれたとか、これ実は言いたかったんだよねっていうところが、だいたいそもそもなんでこのお仕事されようと思ったんですかとか、なんかこれをやるとか興味を持ったきっかけがあるんですかっていうのを聞いた時に、あ、それ聞いてくれるんだっていう感じで、こう顔が変わる瞬間があって、それをすごく聞いて、やっぱ原稿に載せると、こうより今やってらっしゃることのが引き立つというか、あ、なるほどね、思いとセットになることで、やっぱりそこ、うん、唯一無二の感じになっていくなっていうふうに思います。なるほどね。そうですね、その思いの部分がね、文章になって人の目に触れた時に、ああ、もうこれは他の方とはちょっと違うなっていうふうな見られ方をしますもんね、うん、そうですね、やっぱりそこが大きな差別化のポイントっていうか、うん、その人にしかない、その人だけのストーリーっていう感じがするので、やっぱりそこをいつも聞きたいなと思いますね、うん、あ、そしてそれを見つけた時に、あのヒアリングをする側のサキムさんも、ああ嬉しいなってやりがいを感じてらっしゃるってことですね。そうですね、やっててよかったなと思います、うん、ああそうですか、いいですね、なるほど。そうすると、まあね、次にお尋ねしたくなるのが、サキムさんはどうしてそもそもライターになったのかなみたいなところですけど、その辺はどうでしょうかね。そうですね、私実はもともとライターしようと思ったのはなりたかったわけではなく、子供が発達障害っていうのが分かって、在宅でなんかお仕事をしたいと、子供をこうサポートするために在宅でお仕事できないかなと思った時に、ライターかデザイナーという選択肢があって、ちょっと日本語ができるんだったらライターいけるんじゃないかという気持ちで、まずはライターっていうのをさせてもらっ、入ることになったんですけど、やればやるほど面白い仕事だな。あ、面白い。そう、言葉一つで人が動くってどういうことなんだろうとか、やっぱり言葉の重みっていうんですかね、その、言葉一つで人によって受け取り方が違ったりとか、すごく喜んでいただくこともあったりとか、こんなに言葉に可能性があるんだなっていうのを思った時に、もうライターでやっていこうっていう風に、なるほど、そんな そもそもなんですね、さきむさん、ね、そもそもですね、なるほど。で、まあ、あのお子さんの、ね、ご事情でご自宅で働くっていうことが最初にっていうふうにおっしゃいましたけれども、はい、まあ、でもそうやって、ね、そもそもライターになりたかったわけじゃないんだけどライターになりましたとかいうことがあったり、はい、まあ、あとはね、移住もね、お子さんのご事情もあり、また理由の一つとしてね、沖縄の名護を選んで移住され、お仕事を選んでも移住先を選んでも、そこをすごくなんかこう最大限に楽しむ人なんでしょうね、さきむさんってね。そうかもしれないですね、こう導かれるままに行くんだけれども、なんかそれがすごく自分に合ってるなっていうか、あ、来るべくしてきたんだなってすごく思って、さっきあの私のサキムっていう名前にも触れてくださったと思うんですけど、はい、私最初その名前がすごいプレッシャーで、あんまり好きになれない時期もあったんですけど、あ、そうですか。なんか自分の夢を咲かせるっていうのもそうだけど、私その書くことによっていろんな方の夢を咲かせるお手伝いするのがすごく好きなんだなっていうのをその時なんかつながって、なるほどね、なるほど、多くの人の夢を咲かせて差し上げてるんですね今ね。そういう気持ちで、あの常にドリームサポーターでいようっていう。なるほど、あ、だから時々ドリームサポーターっておっしゃいますもんね、さっきの、そうですね、そう、なるほど、そうですか、いつものね、じゃあそのお子さんね、ご一緒に今名古屋行ってすごく楽しんでらっしゃるってことですけども、はい、名古屋の日常はどんな感じなんですか。いつも日常はですね、もう大変楽しくというか、もう地域に完全に溶け込んで、ああもう週3ぐらいは地域の方々と交流させていただいたりとか、この間も盆踊りがあったりとか、また10月もお祭りがあったりとか、この間エイサーがあったりとか、あ、エイサーね、はい、そんなところ、あ、エイサーとかもいや参加してるんですね。あの私は見る側ですけど、見る側でしょうけど、あ、じゃあ実は、はいはい、あの主人はあの青年会に入りたくて入りたくてと思ってたんですけど、ちょっと年齢的なところで青年会に入れなくて、あ、今度息子たちを今度入れたいねっていうふうに言ったりとか、あ、もうじゃあすっかり地域の皆さんと楽しく毎日を、はい、あの三線もやらせていただいたり、三線もやってるんですか。はい、あと琉球の舞踊とかも一緒にやらせてもらったりして、なるほど、じゃあもう三線は身につくわ、琉球舞踊は身につくし、色はだんだん黒くなっていくしますます地域に溶け込んでいく感じですね。そうですね、息子たちもこの間あの盆踊りで、シーサー、あ、シーサーじゃないよ、獅子舞、
琉球式のなんか獅子舞もやらせてもらったりとかして、なんかすごく文化がある場所だなので沖縄って、うん、その文化に触れられてるっていうのもすごく嬉しいなと思いますね。なるほど。なんかね沖縄のあれ お盆お盆、はい、あれ沖縄でなんか盛大になんかあのほらご先祖様をお迎えしてやるのっていつ頃でしたっけ。あ、それあのお盆はこの間8月30日送り盆で、あーそうついこの間だ、ついこの間って数日前じゃないですか。そうなんです、その日にエーサーをしてやっぱり先祖をこう送るっていうか、うん、こういろんな家をこうずっと夜な夜な回り続ける。あーそういうことするんですね。はい、なるほど。なんかあれですね、このままあと半年ぐらい経ったらあの元、内地にいた人だっていう感覚がゼロになってるかもしれないですね。なんかすっかり沖縄の人って ね感じになってきそうですね。はい、あの、うん、たまにズームで会うとすっかり沖縄の人だと思われることあって。いやだと思いますよ、けど沖縄の人から言わせるとどうやら顔が違うのでバレるよって言われるんですけどあ、そういうのがあるんだそうなんです、でも主人は沖縄の人みたいな顔してるので。あ、そうなんですか。あの那覇帰、空港から那覇帰ってきてタクシー乗ると、うん、あ、ニーニーお帰りって言われるらしいです。あー、もうそれ完全にそういうあれですね、沖縄の人だというふうに思われてるってことですねそうです。でもいいな、そんな風にね楽しそうにね、あの、はい、ご家族揃ってね。うーん、そうですか。あれですね、これからもじゃあ沖縄を拠点に、はい、いろんな方と、まあ、お仕事はでもズームとかもね今使えるから、いろんな方とね日本中の方と接点を持つことはおできになると思いますけれども。はい、そうです ね沖縄を拠点にいろんな方々のそもそもを掘り下げていきたいというようなところなんでしょうかね。そうですね、オンラインで全国の方とつながりつつ、多分沖縄でもどんどん新しい出会いが出てくるので、うん、そういう方たちのそもそもを聞いて、また今度沖縄の魅力を内地に発信するみたいなこともできたらいいななんて思ってます。いいですね、素敵ですね。そんな記事がもしかしたらあれですね、名護から出たバスの中で綺麗な景色の中で書かれてたりするかもしれない、ね、そうですね。なんかそうするとこの記事どこで書いたんだろうと思って我々もワクワクしますよね。もしかしたら綺麗な星空の元かもしれないしそうですね、バスの中かもしれないし、バスの中かもしれないし海辺かもしれません。いいですね、なるほどなるほど、ね、で、あれですね、この雑談っていう名前がついてますけれども、多分最初にあれですよね、インタビューなんか始める時も最初は雑談なんかから始まったりすることもきっとあると思うんですけれども、はい、はいはい、なんか取っかかりのところの雑談なんかでいつもこんなことを気をつけてるとか、いつもこういう風に始まることが多いですみたいなことなんかありますか。そうですね、やっぱり天気のこと、私沖縄に住んでるので皆さん各地に住んでらっしゃることが多いので、うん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 、今どんな感じですかとか天気から、やっぱりそうなりますね、やっぱり天気の話題は多いかなと思いますけど、なんかその違いを楽しめる、沖縄実はこうなんですよとか、うんうん、東京の方が暑いですねとか、北海道の方が暑いですねとか、そんなこともあるので、なるほどね、そこでもなんかこう沖縄に住んでるっていうところでまた話題がどんどんこう絡んでいくのもいいな、うん、そうですね、ね、天気いいんでしょうねってイメージが我々にはどうしてもいつもありますもんね。でもね、この間の台風で大変な思いをされてましたけど、崎山さんも。そうなんです、意外と晴れてると思われてて、ね、雨の時も多いです ね、 ね、そうでしたよね、なんか電気が止まったりとかいろいろ伺いましたが、はい、はい、ね、またね、よかったら沖縄の空気を届けに、まあ、あの、サキムさんもご自身でラジオ番組をね、コザの方でお持ちではありますが、私の番組をまたね、沖縄の空気を届けに遊びにぜひ来ていただきたいなと思ってます。ありがとうございます。はい、ぜひどうぞよろしくお願いします。その時はまたもうちょっとね、あの、画面にこう出ていらっしゃると、うん、ますます沖縄の方になってきましたねって感じできっとなってるんだと思いますがそれも楽しみにお待ちしたいと思います。ありがとうございます。はい、はい、今日はね、お忙しいところ本当どうもに、あ、ね、どうもあの、ご参加いただ、ご出演いただいてありがとうございました。ありがとうございました。はい、関根さんとはね、これからもう仕事でもしょっちゅうお顔を合わせさせていただくと思うんで、私もこれからの沖縄でのご活躍とても楽しみしてます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、ということでですね、本当にあの、楽しくおしゃべりしてるとこの雑談がいつも思うんですけど、本当にそんなに時間経ったっけっていうぐらい早い感じで時間が過ぎていきますけど、関根さんの番組も30分番組ですか。30分番組です。あ、早いですよね、あっという間に終わります。やっぱりそうですよね。はい、ということで今日もあっという間の30分だったんですけれども、またね、今回限りということになさらず、続けてね、何度かまた、ご招待させていただきますので、ぜひ遊びに来ていただきたいなと思います。皆さん今週もですね、ご参加いただきまして本当にありがとうございました。私と今日は下山さきむさんの雑談を皆さんに、お届けしました。そして皆さんにも雑談にね、絡んでいただいてコメントいただいた皆さん、本当にどうもありがとうございました。
ということでですね、今日の中野守のラジオ雑談カフェはこの辺で皆さんにお別れしたいと思います。皆さん今週もお付き合いいただいてありがとうございました。来週もまた、皆さんと元気にお目にかかれることを楽しみにしております。下山咲夢さんと一緒に皆さんにお別れします。皆さんごきげんよう、さようなら。下山さん、どうも今日はありがとうございました。ありがとうございました。